何待ってんの？まだ早いよ。2時間ぐらいあるけどまだ。わかめちゃん、ご飯まだだよ。お腹空いたの？ちょっと早いかな。2時間もあるけど。2時間って分かんないっしょ。30分しか分からんやろ。お腹空いたの。どうしようかね。